81.3 J-Wave Nippon Express Saúde, Saudade。滝川クリステルがお送りしてきました J-Wave 日本エクスプレスサウジサウダージ。今週はオーガニックなサウンドに乗ってブラジルとアルゼンチンを巡る音楽の旅にご案内しました。音楽を通じて大自然の息吹を感じていただけましたでしょうか。これから新緑の香りがしてくる時期ですけれども、私はちなみに、自分の飼っている犬アリスを通して、公園に行ったり、それが日課ですので、それでいつも自然の変化を、常に楽しんでいるので、特にこの時期は一番気持ちいい時期ですので堪能したいと思っています。そしてこの後今日のオンエアソングリストを番組のホームページにアップします。www.j-wave.co.jp J-Wave のトップページから日本エクスプレスサウジサウダージのページにお越しください。それではまた来週の日曜日午後5時に J-Wave でお会いしましょう。ナビゲーターは滝川クリステルでした。日本エクスプレスSaúde, Saudade。 This program was brought to you by Nippon Zoom